生命係由水誕生，但係點解喺水入邊誕生生命呢？水入面係好安全嘅地方，可以擋住威脅生命嘅紫外光同埋外太空嘅光線。水對我哋真係好重要，所有生物都用水有關。冇水嘅話就唔可以生存。想大家知道，促進健康嘅水係具有還原嘅能力嘅水。希望健康持續喺全世界人嘅共同願望。如果你要健康嘅話，就要抗氧化。最近好多人會食唔同健康嘅食物，目的都係阻止身體受到氧化。但係食一粒健康食物就可以一生健康㗎嘛？係冇可能嘅。要一生抗氧化嘅話，除咗每日食健康嘅食物、維他命之外，仲有冇其他有效嘅方法呢？そんなことはありません。生涯酸化現象を抑えるためにはサプリメントを毎日飲み続けていかなければならないのです。仮に飲み続けたとしても、体重に比べてわずかな栄養素を補給するよりももっと効果的な方法はないのでしょうか。人體70%係水分，如果每日飲用水嘅話，可以有抗氧化功能，又會點呢？如果世界上水喉水都可以變為抗氧化嘅水，無限量使用又會點呢？還原水面世啦，係能夠防止身體細胞被氧化嘅水。水入邊含有豐富嘅活性氫，亦都能夠幫助被氧化嘅細胞還原正常。電解還元水なのです。水の中にたっぷりと含まれた水素が私たちのさまざまな酸化現象から体を還元してくれるのです。ここに電解還原水嘅優點、醫療效果已經被證實。醫療効果がある。能抗氧化，容易吸收，吸収が早い。含豐富嘅活性氫，氧化還原電解係呈負值，屬鹼性，不含任何有害嘅物質。有害物質を含んでいない。すごいですね。この電解還元水。有教授好早就留意到還原水嘅潛力，研究嘅大學九州大學研究院10幾年前，白田實龍教授開始用電解水嚟到研究消除自由基，發表咗好多嘅論文，更將研究成果寫成論文發表。白田教授，どうして電解還元水を研究？點解你研究電解水啊？我哋最初研究食物如何可以令人哋長命啲、健康啲，同埋醫療疾病。研究過程入邊發現，如果水可以令人長命啲，咁就好啦。寿命を延ばすということができたら素晴らしいなと思っているところに、電解還元水のお話を聞いて、それが水素がたくさん入っているということで。我聽過電解水，而水入邊含有好多氫。研究中發現，活性氫可以消滅自由基。原本我哋身體入邊有自我痊愈嘅功能，以及自我修補創傷嘅功能。從呢個理論，有可能有好多病痛都可以醫好嘅。但係外嚟嘅壓力、空氣嘅污染、食物污染阻礙身體正常嘅功能。對身體好嘅食物，例如維他命 C， 但係水係更特別嘅物質，因為我哋生活中唔能夠缺乏水，每日都必須飲水。如果飲水都可以消滅自由基，延緩衰老，多飲水就可以越嚟越後生，冇病冇痛，呢個就係我嘅期待啦。所以我研究電解還原水。老化のスピードを遅くできますし、水をたくさん飲むと、体が若返っていく、病気が消えていく、それすら期待できるということが分かってきたんですね。RW7 用途好多，得到日本厚生勞動省認可嘅醫療機器，係對胃腸有好大效果嘅水。電解還原水嘅介紹，水喉水經過過濾電解後，製造出鹼性嘅還原水同埋酸性氧化水。現在介紹呢部機嘅結構。還
を勉強しましょう。還元水は水道水を扭開水龍頭，水喉水經過過濾之後進入電解槽。濾水機中最高級嘅還原水，醫院都正在使用嘅醫療機器。水喉水含有氯氣及霉菌臭味，經過隨緣濾芯，進入有強烈電解力制水功能嘅電解槽，及取得國際專利嘅雙自動切換式制水系統，造成電解還原水。一般制水機嘅電解板會被礦物質鈣化累積污垢，唔能夠生成具有充分還原能力嘅電解還原水，水質不穩定。還元水の心臓部分の電解層に水が送られ、強力な電気分解により瞬時に還元水ができているのです。国際特許のダブルオートチェンジクロスラインシステムというのは、通常は水を電気分解すると電極は汚れていくので自動洗浄が必要になるのですが、この還元水は洗浄自體がいらないのです。呢部還原水機係雙自動切換式嘅制水系統，擁有無法模仿嘅先進技術，能夠確保電解板防污，延長電極板嘅壽命，確保還原水嘅品質，無需定期清洗，能歷久常新，係本機獨有嘅能力，係由製造商九州大學同三和株式會社合作研究開發。由2006年至2009年嘅3月喺日本累積售出16萬部，係好好同埋好受歡迎嘅產品。機嘅功能令到客戶好有信心，好多地方都有使用。神戶協和醫院亦都採用還原水，有15部水機遍佈各層樓。この病院では1985年より糖尿病やアトピーの治療に還元水を取り入れています。この水を使っている多くのね、いわゆるその當時私が初めてこの装置を知った頃に使ってた。喺1985年開始，協和醫院亦都曾經用電解水幫助糖尿病同埋皮膚炎治療敏感。院長初期知道有呢一種還原水，所以開始讓病人體驗，唔係當藥。喺醫院作為主食用嘅水，職員飲用嘅水，俾病人隨時飲用。病人嘅病被醫好，唔係水醫好病人，而係引致疾病嘅自由基被還原水消滅。還原水能夠幫助患者體內製造一個良好嘅環境，通過佢嘅還原作用，能夠激發甚至提升人體本身具有嘅自愈能力同埋生命力，讓體質改善達至健康。そうなりますと生命代謝上非常に体の中の生命代謝いろんな化学反応が非常にスムーズにいくようになりますよね。マイナスがなくなってしまうと。そうなるとなぜ病気が治るかというと、病気を治す力はその人の持っている治癒力、言い換えれば生命力なんですよ。代わってこちらは福岡市にある評判のお寿司屋さん亀松。こちらでは煮壽司飯用還原水洗米，煮成嘅飯好美味，酒加還原水後更加味道好純。夏天唔使放入雪櫃雪藏都好好味。對健康經濟方面，用還原水機一見就知道係我想要揾嘅。飲一啖完全唔同，輕巧清涼，有如清新空氣，好似喺山上呼吸空氣咁輕鬆，感覺唔似飲水，好似呼吸一樣好。以前買礦泉水，而家唔使買啦，而家好似飲天然嘅泉水，扭開水龍頭，眯埋對眼飲水，好似喺山上飲泉水一樣，好美味。僕たちのお寿司はもちろんのことね、家でも野菜とか洗うじゃない、野菜サラダとかで水をつけるとね、もう全部なんていうかな、汚れが取れるというのすごいですよね。
だからもうその水の概念がもう100%変わりますよね。だからもうそのこれなかったら生きていけないっていうぐらいそのすごい水ですよね。福岡県柳川市の吉武さんのご家庭、こちらでは大家族ということもあって健康はもちろん経済性も考慮に入れて還元水を取り入れることにしたそうです。以前好多眼線紋，而家飲咗還原水之後，用微酸水噴面保濕，眼線紋都冇晒。水對身體以及家人都好重要。水仲有一個好重要嘅重點，小朋友可以放心咁飲，所以水對我哋自己嚟講係最優先嘅處理事項。推介大家飲還原水，對健康對家人都好好㗎。今まで買ってたんだけど、それももう買わなくていいじゃないですか。でも天然の湧き水みたいにして、だから山とかにも水汲みに行ったりしてたんですよ今までは。でもそれもしなくていいから目をつむってですね、手でですねこう水をこう汲んでこう飲むんですよ。そしたらね、本当にもう目をつむってこう山のイメージをしてこう飲むと湧き水を飲んでるみたいに美味しいんですよ。還元水はもう手放せませんね。シワとかすごくよく笑うからシワとかものすごく多かったんですよ。でももうやっぱり水飲む分で中から飲むのと酸性水でシュッシュッシュッってするので、やっぱり水っていうのは家族にも大事だし周りの人にも大事なもの、一番のテーマなんだろうなというふうには考えて、それから先のやっぱり水はもう私にとっては最優先事項ですね。安心してだから水が口にすることができる。皆さんにやっぱり還元水はいいよっていうことをやっぱり PR していきたいなとは思ってるんですけど、はい、還元水を快適にご利用いただくために全國にサービス體制を組んでいます。定期請白田教授發表研究報告、講座、啟蒙同埋普及推廣。シンポジウムを催すなど電解還元水の啓蒙普及に努めています。年紀越大越多病，所以平時留意預防疾病，點樣可以減低身體被氧化？そのため普段から予防することの必要性が叫ばれてきました。予防のためには体の酸化を用有抗氧化能力嘅電解還原水，做出高質素嘅活性氫還原水。そして高品質の電解還元水を作り出す三和還原水機健康生活，大家嘅希望可以有現成嘅水，放心飲用，長命百歲。願いを叶えてくれる生命の水なのです。